はい、からの9課題ですね。糸編ですね。糸編はスタートセンターからスタートして左に逃がしていきます。そしてここがあまり開かないように、センターの上の部分があまり開かないようにした方がバランスいいですかね。かける T 字も左張り出します。左張り出す代わりに少し右を張り出してバランスを取ると、全体のバランスですね、バランスを見るのと、あとはこうちょっとこうポイントでアクセントをつける、こういう感じで長い線も見せると、とても大きく見えますかね。長い線を見せることによって全体の行の幅を持たせるのと、あとは縦の流れですね、こういう息長くこういうリズムで最後まで息長く書くようにしてみてください。はい、段課題になります。こちらは最初の書き出しは墨をたっぷりつけてもらって、潤沢な感じですね。秋の田のこのまま上に来ます。カリホのなしという字ですね。カリ、あのつなげ、無理に連綿つなげる必要はありませんので、もしつなげるのがしんどかったら途中で離してもらっても構わないです。な方の本ですね。方の、これ農業の農になります。のから順筆で、こちらが活筆ですね。軽く墨をつけて戸間を荒み、この辺りでちょっと筆を吊り上げた再線な感じですね。筆使い、あのいろんなことを意識しながら吊り上げたり沈めたり、あとはまあ少し均等感覚にならないようにね、こういう気をつけながらと、流れ的には連綿の流れは右に落としていくのが基本形になります。右下に落としていきます。梅雨にもですね、こう来た時に右下に落としていって、 左側にスペースを作るっていうのが大体パターンになりますので、まっすぐ真ん中に落とさないように気をつけてね。濡れつつですね、こんな感じになります。はい、今回漢字ばかりなんですけれども、漢字で気をつけたいのがやっぱり形ですね。三角形に書く文字、長方形に書く文字、少し逆三角形を意識する、そしてまた広げるという感じで、あの全部の文字が真四角で大きくなってしまわないように、少し小さい文字を入れて次の文字で大きくするですね。文字の大小をうまく使いながら全体まとめるようにですね、これもこの字小さくして次の字で大きくしてバランスをとります。まあ、こんな感じで中心を通しながら文字の大小をうまく使ってバランスよく収めてください。